え、じゃあ基盤とかあっちゃダメじゃん。基盤触っちゃダメ。趣味の基盤があっちゃダメじゃん。はい、こんにちは、暮らしとコーヒーの動画です。今日は暮らしとコーヒーのギャラリーが実はオープンすることになりまして、第1回の展示をしていただく事前作家集団ケラモスの渡辺拓馬さんの仕事場にお邪魔しております。あれね、仕事してないですからね。仕事してるフリですからね。拓馬さん、ちょっと来てもらっていいですか。はい、こんにちは。こんにちは。いいじゃないですか。すいません、急に無理なお願い。いえいえ、全然。はい、で、展示が10月4日から始まるんですけれども、はいはい、ちょっと拓馬さんと僕との方でいろいろ悪巧みをしてまして、新しい時代の新しいギャラリーということで。好きですよね、拓馬さん。そうです。そうですね、今回は、新しいギャラリーで、暮らしとコーヒーさんということで、コーヒーと木瀬焼きのコラボ。そうですね、はい、コラボ企画で、いろいろと備前焼きがあるらしいみたいなテーマで、作家さんケラモスさんで合計6人の作家さんがグループ展をされるというところですね。はい、今回は、はい、コーヒーを中心に展示物を組み立ててまして、マグカップだったりとか、まあ、器関係は割と、多いと思います。あと個人の今やってる仕事 その代表的な作品とか、そういうものを展示する予定です。拓馬さんだったらもう未来の化石シリーズ。はい、そうですね、未来の化石も争点持っていくと思います。うちのギャラリーにずっと置いてるんですけど、はい、あれ見て買いに行く人います。ああ、そうなんですよ。この間展覧会したら来られまして、はい、すごくありがたかったです。うちの会の時に買ってくれてもよかった。じゃあ今回っていうことで、今回ちょっと新しい取り組みの一環としてオンライン材料を考えてるんですけれども、はい、ちょっとどういう仕組みか。そうですね、まあ、材料するのがなかなか難しいっていうこともありますので、まあ、今の時代ということも鑑みて、Zoom を使った、材料を、しようと思っております。ギャラリーにお客さんが来ていただいて、そのギャラリーに置いてある、PC から、各作家さんの方の手元にある、モバイルなり PC なりの方に、まあ、Zoom でつなぐということですね。ちょうど多分こういう感じですよね。そうですね、こういう感じで作家さんがライブでつながってて、はい、いろいろそこにある器のお話をしてくれたりとかあるんですね。はい、あとは実際にギャラリーに来なくても Zoom だけでつないでっていうことも考えているので、本当に新しい時代のギャラリーとして実際に岡山まで来なくても全国どこからでも参加可能で、全国どこからでも作家さんとお話ができる。そうですね、家にいながら焼き物屋の暮らしを感じていただけるような感じもあるのかなっていうふうには思います。です、このコクピット感がいいですよね、ここね。はい、うちの仕事場はすごくコクピット感があるというか、はい、まあ、実際来ようと思うと結構混んだのだったりね。はい、そう、あとはそのオンライン材料であったりとか、オンラインからもちろん買うこともできますし、あと各作家さんがリアルに材料する日も、はい、もちろんあるんですけれども、そういう時もちょっとソーシャルディスタンスを保ちながら、ね、そうですね、やっていただくという形で、はい、何か伝えていることあったかな。あとプレゼント企画、プレゼント企画、今暮らしとコーヒーの入り口の方で、各作家さんのマグカップを展示していて、それに、タグをつけて投稿していただくと、抽選で6名様に作家さんのカップが当たるっていうのと、タグつけて投稿していただくと各作家さんのオリジナルドリップバッグのプレゼント、これはもう全員にプレゼントっていうのを、ローカルお店の方でやってますので、またちょっとお店で投稿方法とか見ていただければなっていう感じですね。さん、そう、今年ね、そうなんですよ、実はこれをやろうと思ったきっかけというか、お互い話せるところで備前焼祭りが、はいはいはい、今年ね、何回目でしたっけ、今年で備前焼祭り自体は。それは知らないな。だいぶやってますよね、40回とかなんて。備前焼祭りが今年ちょっと歴史上初めてぐらいの勢いで中止になってしまって、はい、各作家さんやっぱりこうそこに照準を合わせてね、いろいろものづくりされてた、そのものだったりモチベーションだったりっていうのがやっぱふわっとなっちゃって、でやっぱその作家さんと触れ合えるっていう備前焼祭りの魅力っていうのをうちのギャラリーで魅力ではありますけど担えたらなというところで、今回こういう形を取らせていただきました。そうですね、はい、まあ、6人いるのでいろんな、
作風、うん、なり、なり、そういう個人の考えだったりとかっていうものも提示できるパーティーになってると思うので、まあ、点数は少ないですけれども、密度の濃い展示になると思っております。はい。で、この展示が10月4日から1ヶ月ですね。はい。11月の頭まで開催予定ですので、はい、ぜひオンラインでもリアルでも、どちらでも備前焼の今を感じていただけたらなと思います。はい。渡辺拓磨さん、ありがとうございました。よろしくお願いします。